綺麗なヤマトですね、これ。ダメですか。やっぱ難しいんだよ、ここ。すごい今日神経質だな。どう川にアプローチするか。この川はアプローチなんですよ。魚に気づかれなければ釣れる。よっしゃ。皆さんこんにちは。今日はですね、電動自転車で、標高大体今これ1500メートルぐらいですかね、かなり上流域に、来ております。このところ暖かい日が続いてるんで、今日の釣果は期待できるんじゃないかなと思いますんで、今日こそは期待して、やっていきたいと思います。はい、水温チェックしたいと思います。今日 3.4 度ということで、今シーズンの中では一番いい環境ですね。いい状況ですね。ちょっと期待できますね、今日は。いいな。幸先はいいですけどちっちゃいですね。はい、これまあまあサイズだな。まあまあですね。よし。いやー、ちょっと大きいの来たいな。いい。ダメ？ダメですか。違うじゃないこれ。間違えた。走られたな。もうやっぱ難しいんだよここ。すごい今日神経質だな。
際姿見せるよ。アプローチが難しくて、もうちょっとでも姿見られても魚一切出てくれないんで、どう川にアプローチするか、釣りの技術もですけど、アプローチの技術がすごいです。さっきから妙にすごい警戒してるんですよね。これ一瞬見られたら青くなって、とにかくね、この川アプローチなんですよ。魚に気づかれなければ釣れる。いや、ようやくいい罠が出ましたね。28ぐらいかな。27か。ようやく枝がいい。はい、今がいい。しゃ。いやー、いい罠ですね。多分今年一番大きいですね、これ。ギリ尺上げてみようか。惜しいね。29。ああ、もうちょっとで尺だったよな。惜しいな。いや、29、いい罠ですね。ヤマトだよな、これな。綺麗なヤマトですね、これ。出てくれます。はい、バイバイ。バイバイ。尺になったらバイバイ。今一回高巻きをして、水が出てますけど、さすがに上流域は雪が多いな、これ。まあちょっともう少し上行って入径したいと思います。この辺りからもう一回入径しますか。いって
いやーかっこいい大きいのがありましたね。28か9なのかな。いやー今日はシャークが出ませんね、これなかなか。いやいいのがありましたね。29、またも泣きじゃく29。いやー泣きじゃくか、尺が出ない。じゃあお願いします。じゃあね、出ない。さて、今日はもうこれで戻りたいと思います。全く釣れなくはなかったですけど、まあ今日もやっぱ静かったですかね。今日はあれですね、魚の警戒心がものすごい強くて、まあ、難しい釣りでしたけども、まあなんとか今日は釣れたんで、まあ気分よく帰りたいと思います。さあべえ。